では、これよりセッション ID M-05、ベンダー支援を受けつつユーザー目線でのスマートホスピタルを実現のセッションを始めたいと思います。プレゼンテーターは私、株式会社 DB パワーズの有賀博之と、医療法人美濃札幌薄口が丘脳神経外科病院坂本直さんでお送りいたします。私ども株式会社 DB パワーズは、認定技術者を有するクラリスパートナーとして、主としてファイルメーカーでの事業を展開しております。これまでのファイルメーカーカンファレンスや、クラリスエンゲージジャパン、あるいは米国で開催されてきたデベロッパーカンファレンス、いわゆるデベコンや、現在のエンゲージなどでセッションを担当してまいりました。続きまして、プレゼンテーターである坂本直さんについてご紹介いたします。彼女は臨床検査技師として2004年の5月に職務を始められ、2020年4月よりここ札幌美しが丘脳神外科病院の検査技術部部長職に従事されております。ここで今回のエンドユーザーである医療法人美濃札幌美しが丘脳神経外科病院についてご紹介いたします。札幌市の美しが丘にあるこの札幌美しが丘脳神経外科病院は、一昨年の2020年の7月に会員されました。札幌県内での新規会員としては、32年ぶりの新たな開設とお聞きしております。脳神経外科、リハビリテーション科、麻酔科を掲げ、ベッド数としては58床の概要となります。札幌市東南部、ボールパークの展開が予定されている北広島市、江別市、空港のある千歳市が主たる県域となります。20年7月の会員後、翌年の2021年には救急対応として年間710件という数字を挙げている病院となります。さて、この病院には2020年の会員当初より、スマートホスピタルというコンセプトのもと、美濃 DX の指針があります。それは DX の定義に基づき、ICT の利用により、病院に関する人々の生活をあらゆる面でより良い方向にさせるというものです。高橋理事長の言葉をお借りすれば、IT の力を利用して、患者も含めたスマートホスピタルを実現するというコンセプトによく表現されています。この DX の実現となるシナリオとしては、必要性や効果、満足度を明確にしつつ、情報セキュリティを担保した上で、さまざまな情報に容易なアクセスを実現していくものとなります。根源的には根拠のない前例主義を排除するという点にあります。結果、実現する目標としては、利用者である患者さんが満足する治療環境の提供、医療従事者が職務に集中できる医療環境の提供、我々のような支援事業者等の提供行為に集中できる環境の実現ということになります。そしてそれらは必要な情報にアクセスできることを明確にすることが最重要課題と位置づけられています。特定の場所や特定の環境に依存しないこと、または物理的なアクセスを必要としないコミュニケーション環境を実現するということでもあります。特に講談の物理的なアクセスを必要としないコミュニケーション環境の実現ということに関して言えば、コロナ禍ということもあり、相手の時間や状況に制限を加えずに、情報共有できることが重要視されており、職員の手にある iPhone の中で多くの情報のやり取りが実現、あるいはその思考がされています。この職員の手にある iPhone は、2022年秋には配布率が 98% を実現するということもあり、美濃 DX の主たる機能としては、この iPhone 上での実現が一つのポイントになります。弊社では、2020年の会員準備期より、美濃様の DX 方針を協力、サポートさせていただいております。現在、美濃様で実現されている環境の一つとしては、
各種医療システム支援としてファイルメーカープラットフォームで構築されたシステム基盤があり、これは我々はダッシュボードと呼ぶ形で各端末からのアクセスを実現させています。このシステム基盤の上では、さまざまな医療周辺情報をファイルメーカー側から利用することを実現していることに加え、医療情報に限らない職員の方々の日常業務支援の機能もこのダッシュボードを通じて実現されています。こうした機能の一部は iPhone 上での展開にも最適化されていますし、iPhone でのみ提供されている機能もいくつか存在しています。こうした形で提供されているファイルメーカーを基盤としたさまざまなアプリケーションは DX ファウンデーションと称される基盤上に存在しています。そこでの主たる機能はアカウント認証やさまざまな他システムとの連携というものであります。今回ご紹介する坂本さんが作られるユーザーサイドのアプリケーションは、こうしたファンデーション上で実装が実現されており、アカウント認証や連携機能については、あまり考慮することなく、そのモジュール的な要素として利用が可能な状態になっています。本日はこうしたユーザーサイドで構築されたアプリケーションの中から、4つのアプリケーションにフォーカスをしてご紹介いたします。はじめに高橋理事長の方からできるよなって言われて、その一言で始まりました。この一言で始まった坂本さんのアプリケーション開発ですが、まずは実際に必要な部分から着手が始まります。それは多くの病院でも配置されている来院者を記録するための資料、来院者チェックアプリでした。最初に作ったアプリケーションは来館者の記録を取るアプリケーションを一番最初に作りました。もともとは紙媒体で管理していたのですが、データの整理とかを考えると紙媒体ではなくファイルメーカーで記録を取っていく方が今後管理しやすいと思い、アプリケーションを作成することにしました。iPad 用のアプリケーションで苦労した点は、パソコンで作成時はレイアウトはきっちり収まっているのに、 iPad で出すとレイアウトがずれてしまう点に苦労しました。それを少しずつ微調整することに結構時間をかかってしまいました。初めて使ったユーザーの方がどのボタンを最初に押せばいいかわからないなと、やっぱりちょっと操作方法が分かりにくいインターフェースになってしまったかなと思っているので、今後アプリを作るときの反省点を生かしていきたいなと思っています。作ってできた当初はちょっと結構よくできたかなと思ったんですけど、少しずつ勉強してて今になって考えてみれば、もっとここをこうするべきだったとか、分かりやすく組むべきだったなど反省点が出てきていますので、今後はもっといいアプリケーションが作れるようになっていると思います。このアプリケーションは先ほどのインタビューにもありますように、もともと坂本さんが感じた手書き入館者のリストの効果に疑問を持っていたことから始まります。初めてのアプリケーションでもあるので、あまり大げさものではないことが適切という点と、さらに iPad でもやってみたいというこの2つの観点が特徴的でした。一方で初めてのアプリケーションであるにもかかわらず、自分が使うというものではなく他の人に使ってもらわなければいけないということ、さらにそれが iPad のアプリケーションであるということが多くの苦労の元になったということは、先ほどのインタビューからもお分かりいただけたかと思います。このアプリケーションを無事にリリースした坂本さんは、次なるアプリケーションの作成に着手します。それは退院者の情報を共有するアプリ、退院支援者情報共有アプリでした。もともとソーシャルワーカーが一人で担っていた業務を、医師事務作業補助者や看護師、複数のスタッフが分担して行うことになったので、その情報共有をするために作ったシステムになります。多くのスタッフがいろいろ使うことになっていたので、まずは私の考えで作ってみたんですけど、その後文字の大きさだったり、
どの情報をどの位置に配置するかなど、実際に使う人の声を反映して少しずつ変えていきました。 LINE アプリと違って入退院支援アプリの方は実際の業務が私もあまり分からなかったので、現場のスタッフがどういうことを求めているかっていうのがなかなか把握するのが大変でした。で、実際使うスタッフに聞き取りを複数回行って、できるだけみんながイメージしているシステムに近い形を作った部分が結構大変でした。こちらはまさにスタッフの移動に伴う必然性から始まったアプリケーション開発でした。加えて今回は初めて院内スタッフの利用が前提、それも多岐にわたるスタッフが関与するアプリケーションになったということが、彼女のアプリケーション作成での苦労の一つの要因となりました。特にレイアウトに関わる素材配置等は多くのエンドユーザーが関わるということもあり、一つのレイアウトの中に全ての情報を入れて網羅性を高めた方が良いのか、関連度の高い情報のみ集約された部署ごとに最適化されたレイアウトが良いかなど、かなり苦労されていたようです。また、情報の精度についてもその部署、部署により異なることがあります。例えば同じ単位の日付一つ取ってみても、明確にある特定の日付の指定が可能な場合と、ある程度の範囲をもってのみ指定が可能な場合など、その精度の差がある場合が多発します。非常に苦労されたということが、先ほどのインタビューからもお分かりいただけたのではないでしょうか。さらに坂本さんのアプリケーション開発の勢いは止まらず、次のアプリケーション開発へと進んでいきます。それが ICT ラウンドのアプリケーションになります。ICT ラウンドは、院内の感染対策に対するチームを組んで、週に1回巡回するものです。 ICT ラウンドは院内の4名でチームを組んでラウンドを回っています。なので複数の人が使うというよりは常に4名、一緒に使うようなイメージで作りました、チェック項目は一通り決まった項目があるんですけど、将来的には項目が増えたり減ったりすることも想定しました。その部分を作り込むのに苦労してしまいました。先ほどのインタビューの中にもありましたが、ラウンド先により異なる確認項目が存在するにもかかわらず、巡回ごとに紙媒体を利用することの煩わしさをデジタル処理化することで、その効果を実現されていたように感じます。そもそもこの ICT ラウンドは本質的にはその達成度や未達項目の改善およびその対策の実施こそがポイントですので、そういった内容を確実に実現するには、やはりデジタルデバイスの上で逐次情報が蓄積され、確認、検証が可能なデータ処理とすることが非常に効果的だったということだと思います。そしてそれらを実現するために、関連項目のテンプレート処理や巡回先による自動での項目選択、また iPad での持ち運びによる実施と、より確実に効果的なユーザー視点でのアプリケーションになっているのではないでしょうか。ではここで同じ病院内のスタッフでもある寺澤由香さんに、坂本さんの作られているアプリケーションについて、その感想を今後の期待も含めてご紹介いただきます。現在寺澤さんは医局に所属し、医師事務作業補助業務に従事されています。欲しい情報だけ伝えるとアプリができた状態で返ってきます。坂本さんはもともと医療者なので、こちらがどんな情報を求めているかっていうのがもともと分かっているので、アプリが早くできてくるんだと思います。出来栄えは想像以上にいいです。素人からシステムを始めているので、他の病院のプロのシステムに負けないようになってほしいです。このように日常的に坂本さんの作られているアプリケーションに触れている寺澤さんからのコメントが、坂本さんご自身のアプリケーション作成のクオリティを上げているということは間違いないものとして感じております。加えてこうした他の院内のスタッフがユーザー目線でのアプリケーション作成に興味を持たれ、坂本さんにその作成についてアプローチが始まっているとお聞きしております。当
とても嬉しく思っています。もともと美濃 DX に向けて作りたいと思っているアプリが多数あるので、一人では手が回らない状況もあったので、今後みんなで協力して作っていけたら DX も早く進むかなと思っています。近々いわゆる塾のような院内でのファイルメーカー講習会が始まるということもお聞きしております。今後の展開もさらに楽しみになっています。ではここで坂本さんの最新のアプリケーションについてご紹介いたします。このアプリケーションは iPhone 台帳といって院内で使っている多くの iPhone の貸し借りを管理するアプリケーションになります。はい、通常の会社であれば iPhone 端末は職員一人一人に当たっていることが多いかなって思っていますが、病院という特性上2交代で勤務しているので、1つの iPhone はその職員一人専用とならないで、使う形になります。そうするとその端末が一体どこに行ったのか、今日は誰が使っているのかを把握する必要が出てきました。代表的な機能はどの端末をいつ借りて返却されたかログを取っています。そのログを取ることでどの端末が使われてないかなど管理することができるようにアプリケーションを作りました。最初のアプリケーションの動きとしては貸し出し返却という作業だけで完結するアプリケーションでしたが、看護部だったりリハからの要望で、じゃあ実際この番号の端末が今日誰が使ってるかっていうのをパッと一覧で見れるようにしてほしいという要望が上がってきました。返却時間のない端末をレイアウトで表示してあげて、パッとどの端末を誰が使ってるかっていうのを分かるようにしてみました。苦労した点は、当初作った時は同じ端末を返してないのに借りれるっていう状態にシステム上なってしまいました。それを返さないと次の人が借りれないようにスクリプトを組んだりするところにちょっと苦労したりしました。使われてない端末があった場合、自動で管理者にメールが行くようにスクリプトを組みました。そのメールにどの端末が使われてないか記載されているので、現場でその端末がどこにあるのか確認するように運用していきます。ダッシュボードに職員のユーザー名が、氏名が出るように TP バワーズさんが仕掛けてくれたので、それでログイン者を認識しています。私の知識ではやはりそういった他のアプリケーションとの連動だったりはとても難しく感じています。その点 DP パワーズさんが提供してくれているユーザー情報なりを使ってアプリを作成することでとても作りやすく思っています。このようにスタッフである坂本さんから日々生み出されるさまざまなアプリケーションを後押しすることになったスマートホスピタル構想について、そのコンセプトの創出者でもある高橋理事長からコメントを頂戴しておりますのでご紹介いたします。札幌美しが丘脳神経科病院理事長の高橋明です。今回 ICT 化ということで、病院を作っていこうというふうに思ったんですが、実際に病院、我々、私も今までいくつもの病院に勤務する中で医療業界の ICT 導入、いわゆる DX が非常に遅れているという実感を持っていました。でこのいわゆる美濃 DX のコンセプトとしては、やはり今時代の ICT を利用して無駄を減らす、いつでもどこでも情報が取れる、いつでもどこでも情報が提供できる、そういう病院にしたいというふうに考えています。今の体制というのは、例えば担当者が病欠の時、あるいは退職をした時、担当者がいなくなると ICT の機能が落ちるというのは非常に病院にとっては不都合だというふうに考えます。それと同時に担当者は常に学習をし、常に新しいものを導入するという環境にいなければいけません。
その裏付けとしてやはり ICT のプロフェッショナルがついていただいてアドバイスしていただく、あるいは指導していただくということは非常に重要していると同時に、バックアップがあることによって担当者が不在時も同じ環境で仕事が続けることができる、これは非常に重要な要素だというふうに考えています。今の ICT の環境を考えると、近い将来病院の仕事を病院の経営含めて全て iPhone でできるようになるだろうというふうに思います。データベース化して病院経営治療データを蓄積することによって将来の患者治療あるいは病院経営に寄与するデータベースになるんじゃないかというふうに思っています。その一つのツールとして iPhone は非常に今後期待するツールだというふうに思っています。こうした高橋理事長のスマートホスピタル構想の実現に向けて、現在坂本さんが取り組んでいる内容について、今後の方針も含めてお聞きしております。はい、当院では職員一人一人が iPhone 端末をポケットに入れて業務に当たっています。ですので、その iPhone の中にいろんな情報が集まれば、パソコンのそばに行かなくても情報が取れるような状況を作っていきたいなと思っています。理事長が目指すコンセプトも、その場で仕事ができるっていうビジョンを持っているので、それにファイルメーカー号はとても、寄与するのではないかなと考えています。最後に、若干手前味噌で恐縮ではありますが、我々のようないわゆる協業パートナーの存在についてもお聞きしております。参考になればと思い、ここにご紹介させていただきます。非常に心強く思っています。本当にファイルメーカーを使うのが初めてだったので、 Google の検索したりネットで検索したりするのもどのように検索していいかも分からず困ることが多くあります。その辺はアルガさんがそばにいてくれるので、気楽にいろいろ相談に乗ってくれて非常に助かっています。当院は会員当初からペーパーレスを目指していろいろ取り組んできました。その辺に関してもファイルメーカーでシステムを組んでいければなと思っています。それに加えて情報の一本化っていうのも当初から目指しているものなので、ファイルメーカーに電子カルテなどさまざまなシステムの情報が集まってきて、そこを見ればいろんな情報を取れるっていう状況を少しずつ作っていければいいなと考えています。このようにユーザーがアプリケーションを作成できるということは非常に効果的で、かつ満足度の高い環境ができることの一つのアプローチであるということは、お聞きいただいた今回のセッションによりご理解いただけたかとは思います。ただ、私どもが今回ご紹介する上でもう一つ重要なポイントがあるとすれば、こうした坂本さんのようなユーザー独自のアプリケーションを作る過程において、現在我々が提供しているような DX ファウンデーションの役割にもご注目いただきたいと思います。こうした基盤の上に自由な発想でアプリケーションを作っていただく、アカウント認証や他システム連携などパフォーマンスやセキュリティに関する部分は我々ベンダーがしっかりと担保する。このような分業こそが非常に効果的なシステム構築になるのではなかろうかと自負しております。このような事例の紹介のセッションが皆様のご参考になれば幸いです。以上をもちまして、セッション ID M-05、ベンダー支援を受けつつユーザー目線でのスマートホスピタル実現を終わりにしたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。